はい、どうもフリーダムミュージックのあやかです。どうもイエーイ、やっとこの時が来ました。それでもまだみんなにとっては過去イエーイ。なんかでもちょっと寂しいですけどね。なんかこうアマチュアであるボーイズを見ていた楽しみっていうのもあります、正直。でもやっぱりね、晴れてやっぱり彼らの目標はデビューであって、たくさんの人の前で、自分たちの時代を作っていくっていうことが多分目標だとは思うので、それは素直に応援したいし、めっちゃ楽しみです。応援しがいのある人たちに出会えた私たちですよ。同じ時代に生きててよかったって思えるような彼らに感謝しないといけませんね。ということで見ていきます。この Shining One のミュージックビデオは結構比較的すぐ撮られた映像だと私は聞いていますが、合ってますかね。そんなこと言われたらね、はよ見たいやんって結果発表の後すぐ撮られたようにお伺いしてますけど、合ってるんですかね。やだ、そんなことある普通。早速見ていきます。あー、めっちゃ楽しみ。まあこれはちょっとミュージックビデオですけど、ミュージックビデオって作品の思いが詰まってるものだから、それはそれで楽しいよね。歌的にはね、やっぱライブが好きなんですけど、今回はこの歌詞の意味とか彼らの表情とかを特に中心に見ていけたらなと思います。いきますねこの日が来るだなんて遠い未来のように感じてたけど、やっと、まだ追いついてないけどね。はい、やっとでもここまで来た。はい、行きます、スタート。ゆうへいさん、いやー、化粧ちょっと濃い濃い、いいね。まだあどけないのがいいな りょうきさん、うまいな。カメラを分かってる。あー、いいわ、しゅんとさん。爽やか、顔の表情使ってる。あ、ジローさん、顔の表情使うの上手くなってない？あーか、いいね、この二人。ゆうへいさん、すごい笑顔がすごい、なんか素敵、鮮やかになってる。好きやわ、ここ合いすぎでしょ。退屈の言い方、ほんま良くなった。いいな。うー、すごい。なんか手作り感があっていいな。その作り込みすぎてない感じが。このスタジオ用意するだけでも大変なんですけどね、実際は。あ、いいね。え、待って、今さら気づいた、そういうことか。え、今の衣装、あ、マジで、そういうことか。今さら、本当今さら気づいた。これを当日にやったってことか、今の。マジで、結果発表終わってすぐ切り替えてそれやったってこと。やばいな。いや、そら感慨深いわ。ちょっと曲アレンジ変わってません？ちょっとよく聴き比べしな分からんけど、イントロから違った気がする。泣きそう。なんか初見の人で泣きそうって変だよね。I can feel it、 好き。めっちゃ速いね、動きが、緩急がすごいある歌だね。うわー、
どんな気持ちで撮ったんだろう、これこれ。顔してんな。わお。閉じた。終わっちゃった。いやー、そういうことね。いや、これは事前知識を多少皆様にいただいてたコメントを読んでから今見てよかったと思いました。じゃないと、ええって多分見逃してたかも。あの衣装ね、最終審査の時の衣装のまま踊ってるとことか、あ、その彼らが踊ったやつを使ったんだなとかって一瞬見てしまいそうなところをよく見たら今のメンバーじゃんみたいな、 BE:FIRST じゃんと思って、いや、あれは結構いろんな感情があるまま踊ったんじゃないかな。いやー、立ち位置とか覚えてってことだよね。いやー言葉になんないってこういうことか。私今単純に一人の人間として見てましたけど、語彙力のなさに自分がちょっと情けないですけど、そうですね、なんて言ったらいいだろう。やっぱりその当日にグループにならなかった人たちがいて、まあそれがいいとか悪いとかっていうのはその本人が感じることであって、周りはね、旗から見ると結果的にその落ちた人は一人もいなかったっていうところがあるので、それも踏まえて複雑な心境のまま切り替えてはいたとは思いますけど、まあ、それでもその日に撮ったのかなっていうところを加味して見ちゃうと、彼らがその背負う責任っていうとまた重くなっちゃうのかもしれないけど、やっぱ責任は感じてると思うんですよ。いろんな人が応募して、総勢何人が応募したか分かんないけど、なんなら別に応募してない人、ここに今回応募ねできなかった人とかもいるかもしれない、実力があって才能があっても。だからそういう人たちの全ての日本人の、こういうアーティスト活動を目指してる人の思いを背負って、やる、なんだろうな、やるべきではないと思うけど、別にそこに責任を感じすぎなくていいとは思うけど、でもどうしてもやっぱりできない人、やりたくてもできない人っていうのは実際いるわけですから、残念ながらそういう人たちの分までなんかこう頑張らなければいけないんだな、頑張りたいなっていう気持ちがある中での、なんか普通の PV 撮影とまたちょっと違う、 MV 撮影とちょっとまた違うと思うんですよ、まあ、気持ちの種類が。だから本当にこれは感慨深い一発目の MV ですね、確かに時系列で見た方がいいですよっていう意味が本当にわかります。いや、私も時系列絶対見た方がいいと思うタイプなんですけど、だってオーディション追ってるぐらいですからね。だけどリアクション的に、旗から見た時の私のリアクション的に最新曲行った方が、まあ、ぶっ飛ぶんじゃないかなと思ってそれで行こうと思ってたんですけど、あ、やっぱり自分のやりたい時系列に戻ってよかったなと思いました。感慨深さを感じたいのであればこっち時系列のがいいね、確かに。うわー、やばい、テンションめっちゃ上がって何も言えないです、ごめんなさい、多分今回これで終わり何も言えない。ライブバージョンでちょっと頑張って解説していこうと思います。これはもう無理だ。リアクションするので精一杯なもん。心にじゅわーってこう、涙が湧いてくるみたいな感じ。あとね、一個思ったのは考察じゃないけど、表情がやっぱ良くなってる。その本番、最終審査の本番よりも、より一層ミュージックビデオのバージョンの方が、表情がいいです。特に竜兵さん。いやー、よかった。リアクションしかできなくて今回ごめんなさい。
次だから次生パフォーマンス見たいと思います。楽しみだな、本当に楽しみ。はい、ということで今回は BE:FIRST の、なんか変な感じだわ、今まで THEFIRST とかって言ってたのにもう BE:FIRST っていうこうね、違う道を歩んでいる、まあ、一つのグループになってしまったわけなんですが、 BE:FIRST の SHINING ONE のミュージックビデオを見ました。楽しいね、やっぱり過程を知ってる方が楽しいわ、これ。わかるわかる。絶対見た方がいい。もしまだオーディション見たことない人がもしいればね。いや、確かにこれ作品だけじゃなくて過程を見てほしいって思う。いや、めっちゃいつにもなくテンション上がってます。はい。ということで、ここまでお付き合いいただいた方はぜひチャンネル登録といいねボタン、ぜひぜひよろしくお願いします。それでは次回の動画でお会いしましょう。バイバーイ。